愚かな奴だ。覚悟しなさい。いざいざ、一本目勝負。刀の旅となれ。刀の旅、刀の旅となれ。刀の旅だよ。刀の旅となれ。殺生丸が負けるとは。油断したわね、殺生丸。あー、すっきりした。さ、犬夜叉、行きましょう。愚かな奴だ。覚悟しなさい。いざいざ、一本目勝負。刀の旅となれ。刀の旅となれ。刀の旅となれ。消化せよ。刀の旅となれ。刀の旅となれ。刀の旅となれ。これが真の姿だ。ザコ。キジンゲット。キジンゲット。ザコは消えろ。シュート。これが真の姿だ。刀の旅こない。ザコは消えろ。刀の旅こない。決着。勝者殺生丸。相手が悪かった。くだらん、二人がかりでこの程度か。貴様らはこの殺生丸の敵ではないわ。当たり前だ。くだらん。あれは催眠症とか言ったか。どうやらこの殺生丸に用があるらしいな。ザコどもはひねりつぶしてくれる。いざいざ、始め。
肌の張りこなえ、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 肌の張り、肌の張りこなえ、肌の張りこ、肌の張りこなえ、肌の張りこなえ、肌の張りこ、肌の張りこ、肌の張り、肌の張り、肌の張りこなえ、肌の張りこなえ、肌の張りこ、肌の張りこなえ、肌の張りこなえ、肌の張り、肌の張り、あとは消えろ。肌の張り、あとは消えろ。刀の張り、これが真の姿だ。刀の張り、消化せよ。はっ、刀の張りこて、ザクは消えろ。はっ、そこまで。奈落め、小賢しい真似をする。紫紺のかけらが2個、しばらく持っているとするか。くだらん。なんだか気に食わねえ匂いがすると思えば、おめえ犬っころの兄貴じゃねえか。たかが狼ごときの分際で口の利き方を知らんようだ。ずいぶんな自信じゃねえか。けど本当は兄弟揃って大したことねえんじゃねえのか。若造が調子に乗りよって、痛い目を見んとわからんらしい。この殺生丸の爪で八つ咲きにしてくれる。叩き伏せてやろう。この攻撃からは逃げられねえよ。いざいざ、一本目勝負。刀の張りこなえ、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 これが真の姿だ。雑魚刀の張りこなえ、ザクは消えろ。刀の張りこなえ、ザクは消えろ。ザクは消えろ。ダメだ。刀の張りこなえ、刀の張りこなえ、ザクは消えろ。刀の張りこなえ、刀の張りこなえ、消えろ。刀の張りこ、ザクは消えろ。刀の張りこなえ、ザクは消えろ。もらった。これが真の姿だ。決着。勝者、殺生丸。威勢のいい割には弱いな。弱いな。威勢がいいのは口だけか。この殺生丸にあのような口の利き方をしたことを後悔するんだ。当たり前だ。愚かだ。くだらん。このまがまがしさ、やはりここに奈落がいるようだな。お待ちしておりましたよ、殺生丸様。奈落君、いい加減その化けの皮を剥いだらどうだ。確かに、もはや何も隠すことはない。殺生丸、貴様もこの奈落の体の一部として取り込んでくれよ。本性を表しおったか。貴様のような汎用ごとき、この殺生丸が一瞬で葬ってくれる。
勝士。取り込んでやる。いざいざ、一本目勝負。刀の刃となれ。あっあっ、刀の刃となれ。刀の刃となれ。あっ、刀の刃となれ。刀の刃となれ。刀の刃となれ。これが真の姿だ。雑魚、行け。はい、刀の刃となれ。これが真の姿だ。幻影から刀の刃となれ。刀を投げろ。雑魚は消えろ。刀の刃となれ。刀の刃となれ。刀の刃となれ。これが真の姿だ。決着。勝者、殺生丸。騙したことを後悔するがいい。愚かな。所詮半妖ごときにこの殺生丸が負けるわけがない。この程度の相手であればわざわざ気にかけることもなかったようだ。くだらぬ。愚か。くだらん。やれやれ。この殺生丸ともあろうものがつまらん生き物に追うてしまうと。なんじゃと。こら、この大妖怪様に失礼じゃろうが。お前、もしやこの殺生丸に挑むつもりなのか。くだらん、やめておけ。言われたら黙ってはおらんぞ。ほう、雑魚の小狐がそれほどまでに死に急ぐのか。うるさい。オラだって立派な妖怪なのじゃ。やるときはやるのじゃ。見せてやる。いざいざ、一本目勝負。だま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 だ。刀の刃となれ。はっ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 。刀の刃となれ。はっ。消化せ。やだ。ラストは消えろ。はっ。消化せよ。刀の刃となれ。はっ。勝者、殺生丸。弱いな。